こんばんは、ひゅうえです、ボーダーランズの続きで、銀行吹っ飛ばせで街から出る、やっていきたいと思います。街から出る、そうですね、前回、銀行強盗を、しまして、その続きで出て、ここから出ていけと、逃げろと、要は逃げろと、警察から逃げるゲームばっかりしてますけどね。さて、街から出るってこれ簡単にこの言うけど、敵がすっごいいるからそう簡単に出れないんだけど。このゲーム敵が来る位置がさ、あっちこっちにあるからすぐ囲まれちゃうんだよね。どっからこれ、あっしのケチな店へようこそ。そいつが役立つ幸運を。さあ気を取り直して、この辺に宝箱ありそうな感じがするんだけど、気のせいかな、ないか。あった、あー違う、宝箱じゃないよ。死の色が見える。
で、全然 OK じゃないな、減りすぎでしょう。かも真っ赤だ。追いつかないな。こんな感じならグレネード増やした方がいいのかな。プリシークエルの方での主人公の一人なので、どうしようかな。本当ミルフェルムであるか、その保安官であるか、ちょっと本当に迷いどころなんですが、保安官ないのかな。ちなみにボーダーランズ1ってやってない、そのプレイステーション系で出てないからやってないんですけども、1の主人公はローランドとかモーデカイとかブリックとからしいです。なんかどっか行ったらやってないんだろうな。ああいうドアから出てきちゃうからね、すぐにこう囲まれたんですよ。そんな感じなの、とこからていうかむしろ出てきて、あ、後ろにもいる、後ろにもいる。どこ、しかも地味に夜だから見えにくいですね。すごい夜というか、その何、めちゃめちゃ見えには見えないわけじゃないんだけども、それでもやっぱり夜は見えない。どこ、こっちにもいるでしょう。さっきのやつかな。全然オッケーじゃないな。危なっ。
うおい瞬殺された。ギリでやられた。よし、じゃあちょっとスキル振り直します。考え方を変えよう。それにあれなんだよな、終わったやつが受け取るとか残ってんだ。あれ前やんなかったっけか。セーブしないまま終わっちゃったのかな、もしかして。まあそれはいいや、後で。じゃあ約束のルビーよ、かわいい。で、このルビーっていうのがですね、強いんですよ。強いというか、これそのものは強くないんですけども、これを装備している状態で攻撃をやると、ライフが回復していくんですけども、別にこの武器を装備している手に持っている状態だったら、これを使わなくても、攻撃で回復していくんで、例えばスキルを振り直して グレネードにするじゃないですか。ランページ中だっか。でまあ、こんな感じにして、どうしようかな。グレネードじゃあもっと強いのがあればいいんだけど、そしてしかもライフ吸収をする必要はもうないか。まあ何でもいいっちゃ何でもいい。とりあえず適当に装備していきますか。でさっきの場所に戻ると、あとは自己責任ってことで。なんで
グレネードを増やす、増やす、増やす。あれ、グレネードを増やすもっと、こっちか。これで、あ、6、まあいいか。多分増えるでしょう。増えるに違いない。増えるといいな。私が美貌だけを武器にこの町を手に入れたと思ってるなら自分で確かめに来るといいわ。怖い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 。このグレネード強いのかな。いけるかいけるか。あ、強いか。どう？これ使わせあれ、これってグレネードの 100% じゃなかったっけ。 100% だよね。お父さんもあったけどな。まあいいか。継続ダメージでやられたのかな。多分これでライフの心配もなくなったと思うんだけどな。性能は どうなんだろうな。まあいいか。さあさあさあ。やってくれたわね。ならこっちも本気で行くわ。追いなさい。その金を持ってる限り、奴らはお前を追うのをやめねえだろ。適当なとこ探して隠しちまえ。そしたらうちの連中に後で回収させる。心配すんなって。うまくいったらちゃんと報酬はたっぷりやるからよ。わかった。わかった。強いのは強いけど、もっとちゃんとしたグレネード装備しようかな。せっかくだし。よし埋める。証拠を隠す。うん、悪くないんじゃないかな。多分悪くないと思うよ。あとはもうバランスが大事。どう？あー、すごい回復してる。
すごい回復してる。多分燃えても、燃えても多分あれで回復していくんじゃないかな。そうすると、そっか、これで敵を燃やしてその分で回復していくって言ってもあるのか。どこから切ってる？前かな。スイッチ。スイッチ。よく言えばもっと強いグレネードというか、まあ今あえてこの種類のやつ装備してるからあれなんだけど。よく言えばもっといいグレネードは欲しいなっていう気はしますけどね。グレネードはこの生命線で。これってブリックのやり方ね。私から逃げた時も激しかったもの。牢屋を吹き飛ばしてジャックと私に宣戦布告した。私たちに犬を殺されたせいでバンディットになったのだと言ってね。でも相手があなたならことは単純。私が死ぬかあなたが死ぬかどちらか。また仕事する気になったら言ってくれ。了解した。さっきだね。切れだ。しまった。これが
たまんねえ。しまった。ああ、よろしいな。切れか。ハイペリオン社は宣言します。これどこ？死後それは無理です。すぐそこ。装備してもそうなると、そうなるときつい。そうなるときつい。あ、そうなるときつい。なんで俺を起こした。これで死んだ。
止めらんねえ。じゃなかったっけ？早いな、どこに？このグレネードのやつと、もう今までの、燃えた時に強くなるやつ一緒にこのすると多分相当いい感じなんだけども、まだそこまでレベル高くないからね。 OK、というわけで、銀行吹っ飛ばせが終了したんで、今回はここまでに、させていただきます。ではまた次回、お楽しみください。ヒューエでした。バイバイ。